皆さん、おはようございます。ゴスペルアワー、人生の証のお時間です。この番組は皆さんが一日のスタートから祝福に満ちた良い一日になるように、恵みあふれる聖書の言葉によって人生の問題から救われた体験談をゴスペルソングとともにお送りする時間です。さあ、今日も皆様がいい仕事ができますように、平和に満ちた一日でありますように。この朝のひととき、ゴスペルアワーを聞きながらお仕事の準備をしましょう。あなたの人生に輝きを、たくさんの仲間に出会える場所、人生の喜びを発見できる場所、それがベタニアチャーチです。苦しんでいる人、悩んでいる人、一度訪れてみてください。988-4782、沖縄ベタニアチャーチ。 NPO 法人プロミスキーパーズは、貧困な人、シングルマザーの生活支援を行っています。より良い社会を作るため、人々の絆を強くするため、私たちはゆいまーるの心で活動しています。弱者に愛の手を、 NPO 法人プロミスキーパーズ。ゴスペルアワー、人生の証。ゴスペルアワー、人生の証。ここからは証のお時間です。証とは、神様を通して癒された、救われた方々の体験談です。さあ、今日の証人のお話を聞いていきましょう。私は沖縄ベタニアチャーチの平田昇と言います。今日は私がイエス・キリストを信じ、クリスチャンになった証をしたいと思います。私は久米島町で生まれ、18歳高校卒業まで久米島町で過ごしました。卒業後、仕事を探すため那覇に出てきました。私はイエス・キリストを信じるまでは、短気で自分勝手、自己中心、そして酒を飲んだら暴れる、酒癖の悪い最悪の人生を送っていました。自分でも悪いことだと分かっていても、自分の力では自分を変えることはできませんでした。どうしようもない他人に迷惑ばかりかける生活を送っていました。そんな時、仕事を変えようと思い、那覇市にあるクリスチャンの経営する病院で面接を受けました。人手不足もあったのか、すぐに採用となり、その病院で働くことになりました。そこでも自分勝手な生活は変わらず、二日用で出勤したり、遅刻は当たり前、無断欠勤は当たり前で、職場をクビになる寸前になっていました。しかし、クリスチャンである上司の厳重注意を受け、クビにならずに職場に残ることができました。厳重注意が効いたのか、年を重ねるごとに少しずつですけども、私の生活態度が変わっていきました。仕事も長続きするようになり、結婚して家族もでき、二人の子供もできました。そんな時、職場のクリスチャンの方に、教会でクリスマス会があるので遊びに来ませんかと誘われ、別にこれといった用事もなかったので、家族で教会のクリスマス会に参加しました。教会のクリスマス会は初めてで、教会の方々にはとてもよくしてもらい、楽しいクリスマス会でした。それから何回か教会に行くようになり、教会の信徒の方に洗礼を受けませんかと言われ、自分の人生、生き方が変わればと思い、2008年10月26日に洗礼を受け、クリスチャンとなりました。教会生活は楽しく、友達もできて充実していました。教会生活をしているとき、
私の2歳の子供がインフルエンザで40度の熱を出して苦しんでいました。私は子供がかわいそうに思い、神様に祈り続けました。祈ることしかできませんでした。神様、どうか子供を守ってくださいと必死に神様に祈り続けました。必死に祈ることはクリスチャンになる前の私には考えられないことです。祈りが聞かれ、子供も癒され元気になり、その週の礼拝の時でした。いつものように教会に入って十字架を見た時でした。私の体が震え、心が喜びに満たされました。それは私がイエス・キリストを初めて体で感じた瞬間でした。神様はいる、そして祈りを聞いてくださると確信しました。それから私は毎日神様に祈るようになり、私の悪い癖、酒、タバコがやめられますように、何年も祈り続けていました。時間はかかりましたけども、神様に祈ることによって、私の悪い癖、酒、タバコをやめることができました。私は今まで自分勝手な生き方をしてきました。神様は私の人生を良い方向へと導いてくれました。神様はいつも私とを守ってくださり、クリスチャンの病院、職場の友人、クリスチャンの友達を通して神様がいつも働いてくださり、私の歩むべき道、イエス・キリストを誠の神様として信じる人生、最高の人生を与えてくださることを実感しました。私は3年前に牧師になるための学校、沖縄実践神学校を卒業し、牧師になるために頑張っています。神様は自分勝手に生きていた私に新しい心、優しい心、相手を思いやる心、愛を与えてくれました。私は今幸せで喜びにあふれる人生を送っています。イエス・キリストが共に私といてくださる人生、なんと素晴らしいことでしょう。私の考え方、生き方を変えてくださったイエス・キリストに心から感謝します。
できる。 NPO 法人プロミスキーパーズは貧困な人、シングルマザーの生活支援を行っています。より良い社会を作るため、人々の絆を強くするため、私たちはゆいまーるの心で活動しています。弱者に愛の手を、 NPO 法人プロミスキーパーズ。ゴスペルアワー、人生の証。世界のベストセラー、聖書。それは神様からのあなたへのラブレターです。今日は聖書からこの言葉。創世記一章六節から八節。ついで神は、大空よ、水の間にあれ、水と水との間に区別があるように、と仰せられた。こうして神は大空を作り、大空の下にある水と大空の上にある水とを区別された。するとそのようになった。神はその大空を天と名付けられた。こうして夕があり、朝があった。第2日。アーメン。聖書からのメッセージを送ります。創世記から2回目のメッセージです。天の父は天地万物を6日間で作られました。1日目が地と光を作られたのです。そして光と闇とを分けられました。そして光が昼となり、闇は夜としました。ですから昼と夜があります。今日は2日目に何を作られたかを見ます。2日目は大空を作られました。そして、天にして空と天を分けられたんですね。空のことを辞書を開いてみますと、地上に広がる空間となっています。地上から見上げると青いきれいな空を見ることができます。夜空には大きな月が現れるし、満月はまたとてもきれいですよね。夜に月を見る人は多いのではないでしょうか。少し前には大きな満月を見ることができました。きれいな月を見て、その月を作られた天にいます聖書の神様のことを考えてみましょう。また天は次のように書いてあります。一番、天地万物の主宰者、創造主、帝、神と辞書はこのように言っています。天のことをですね、辞典から見ると、もう一度言います。天地万物の主宰者、または創造主、また帝、また神のことを言うとなっています。面白いですよね。天のことをそのように辞典は教えているわけです。一昔前には、私の父や母はよく天を使いました。嘘をついたり、悪いことをしたり、言いつけを守らなかったりしたら、天は見ているよとよく注意していました。天は見ているんだよと。だから嘘をついたらダメだよ。ということをね、小さい頃は言われました。まさにね、天にいるのは神様であるということを辞書が言っている通りです。神または天の神、天使が住むところとも辞書は言ってます。まさに的を得ていることだと思います。天地万物を作られたお方、イエス・キリストが住んでいるところであると辞書が言うんですね。辞典が言ってます。月や太陽や木や石等々は自然にできるものではありません。もちろん進化してできるものでもありません。
人間のために天の神様が、聖書の神様が作られたのです。また水が作られましたと天の神様は言います。そして大空と下とに分けられた。つまり地上にも水があるようにされたのです。聖書はこのように天地万物の作られた経緯を詳しく述べています。そして1日目から地球は自転するようにしたのです。地球は回ってますね。自然に地球が回るということはおそらくないでしょう。ですから朝が理由があって第1日と聖書は言ってます。今日のメッセージは2日目のことを話していますが、これらは作られた後、夕があり朝があったと言って2日目になっています。つまり天が作られ、大空が作られたのが2日目であったということですね。この地球は完璧に作られました。誰かが作ることがなければ、こんなに綺麗に、また完全にはなれないでしょう。自然に出来上がるということは到底考えられません。聖書に書いてある通り、聖書の神様がこのように人間のために完璧に作られたのが天と地であります。はい、2日目のメッセージでした。また明日は3日目のメッセージをします。今日も皆さんが素晴らしい一日を送ることができるように、一切の災いから守られますように、イエス・キリストの御名によってお祈りいたします。アーメン。
の人生に輝きを。たくさんの仲間に出会える場所、人生の喜びを発見できる場所、それがベタニアチャーチです。苦しんでいる人、悩んでいる人、一度訪れてみてください。 988-4782 沖縄ベタニアチャーチ。ゴスペルアワー、人生の証はいかがでしたでしょうか。沖縄ベタニアチャーチはあなたの心の悩み、耳鳴り、不眠症、原因不明の痛みなど肉体の病、依存症、統合失調症、金縛り、悪夢を見る、サーダカリ生まれなどの霊的な問題の相談を受け付けています。これらの問題にはほぼ悪霊サタンが関わっています。問題に悩まされている多くの人々が悪魔から解放される必要があります。私たちの教会では悪魔払いをやっています。病気や霊的な問題でお悩みの方は毎週金曜日夜7時半から癒しの聖会を行っていますので、那覇市あけぼの 3-6-24 沖縄ベタニアチャーチまでお越しください。またベタニアチャーチでは毎週日曜日朝10時から礼拝を行っています。祈り会は毎週水曜日午後2時からと午後7時半から2回行っています。どなたでも参加できますので、ぜひいらしてください。沖縄ベタニアチャーチは那覇市あけぼの 3-6-24 電話番号098-988-4782 ファクシミリ 098-988-4787 メールアドレスは info@betania.jp で質問や相談も受けたまわっていますので、お気軽にご連絡ください。ゴスペルアワー、人生の証は毎朝放送しています。また明日、同じ時間にお会いしましょう。